さんこんにちは、マーティーです。今回はちょっとすいません、まず花粉症がひどくて鼻声なんですけど、マスクちょっと花粉なんでしながら動画撮ります。で、じゃん、前回ねスプレーでナイレ施工をしたヒラックコーヒーさんの2号車なんですけど、今回は、ステッカーのロゴマークとかね、のステッカーの施工をやっていこうと思います。で、今回はこんな感じです。またね、このマスキングテープでまずは一時決めをして、で、一決めをしたらカッティングシートをその位置に合わせて貼っていくっていう感じで作業をしていこうと思います。サイドと後ろとフロント4面に施工していくんですけど、まずはこれです。これね、見えますかね、このエンブレムのところに開くコーヒーっていうエンブレムをちょっとねつけようっていう、アマゾンでこれね、車のエンブレムをアルファベットごとに購入しまして、はい、まあ工場直輸入でございます。これをね、まずはフロントのこの部分に施工していこうと思います。では作業スタートです。シュッ、まずはですね、このアルファベットの裏側のところに、このまあよくブチルテープは多分固有名詞かな、まあこの車のねエンブレム用の両面テープをまずは貼っていきます。なんかステッカーが違うっていうのね気になる。この間だけスポンジが白いんですけど、ということでエンブレムの両面テープが貼れたので、マスキングテープで貼る位置を位置出ししていきます。まずはねパーツクリーナーで脱脂をします。油分がついてるとステッカーが剥げやすいので、油分を落とします。まあ、だいたいパソコン上でこんな感じでね、マスキングテープの位置出しのシミュレーションがしてあるので、まあ、これに沿ってまずはねちょっとやってみようと思います。ということでマスキング完了です。こんな感じでね貼っていこうと思います。じゃあこれでいきます。
よっしゃ、完成。ということで、フロント側のエンブレム完成です。イエーイ。いや、めっちゃ可愛いですね。引き続き、サイドとね、リアもやっていこうと思います。サイドのマスキングはこんな感じです。このね、サイドミラーとか、あとはこのなんだ、ドアノブのところをガイドにして、そこから位置出しをしていきます。またステッカーを貼るのに浅野さんにお手伝いしてもらいます。え、撮ってるのかな。撮ってます、うん、バナナもぐもぐタイム。バナナ食べてじゃあお願いします。角合わせで、うんうん、いきます。いいっすよ。よし。剥がすのも2人必要ですよ。あ、剥がすのは1人で大丈夫です。はい。じゃあ剥がします。いや、めっちゃ可愛くないですか、これ。すごーい。あれ、向こう側にも置ける。いいですね。すごっ、綺麗。いいですね。かっこいい。ありがとうございます。ありがとうございます。すごい。壁じゃない。あれそうそうそう、このホイールとかね、全体の雰囲気に合わせて、そうそうそう、光沢の黒も あるんですけど、他のところに合わせてマットブラックにしたんですよ、ツヤのない黒。はい。さあ、そしたらいよいよ後ろ面をね、最後やっていきます。後ろ面はじゃん、見えるかな、ひらくコーヒーさんのキャッチコピー、コーヒーは一日の点っていうキャッチコピーを入れるのと、あと巨大なロゴマークをドーンとね、入れようと思ってます。では早速マスキングをね、していきます。ここですよね。はい。上を合わせればいいんですよね。そうですね。横の、やばい、横の直線を。久しぶりの大物。きついな、これ。こっちが見捨てたかな。ちょっとシワになっちゃったんだな。いや、ちょっとやめましょう、これ失敗。
4枚あるんで、あ、4枚じゃん、2枚あるんで。うわ、やだ、次見つけないじゃん。やりましょう、やりましょう。多分中盤だよ。お、初の失敗じゃないですかね、これ。無理な気がしてきたー。無理な気が。初失敗。失敗しました。ナイス。これでかわ。うわ、プレッシャーがすごい。ちょっと今まで一回も失敗せなかったので、ちょっと調子乗りました。あ、すごい。やっぱりプロは違う。よし、開けました。あ、よかった。成功しました。いいわ。この手書きの感じもすごい残ってる。あ、そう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 。頑張って残した。ありがとうございます。データ上で、あ、これか。失敗したらカッターで気泡を消して。あの、気泡抜くという方法があるそうです。そうなんです。まあ、それをやっています。本当はやりたくないですけど、本当はやりたくない技法だそうです。でもマーティーさんの背中で見えてないか。そうですね。いや、これちょっとシワになっちゃったな。え、やり直します。できるんですか。これ剥がせるんですか。剥がせますよ。そうなんだ。はい、大変ですけど。いやー、どうしよっかな、これマーティーさんに任せます。やり直しましょう。あ、やりなさい。せっかくだからやり直すそうです。ちょっとここだけ。どうぞ。これでシートは全部貼れました。そしたら最後マスキングテープ剥がして完成です。剥がします。はい、剥がしましょう。よし。うわ、すげえ。完成。でか、あ、完成。おー、完成。完成しました。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。すごい。あ、いいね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 。天才すぎるマーティーさん。ありがとうございます。すげー。めっちゃいいじゃない。いいじゃない。バランスめっちゃいい、ね、バランス。一応ここの下が大体合うように。あ、さすが。細かいところ全部やってくれてるから。はい、すげえ。全部任せて。はい、やりました。よかったです。あ、いいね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 。ということで、完成しました。結構ね、大きく入ったんでよく目立つと思います。サイドも見てみましょう。はい、こんな感じですね。結構可愛くできたんじゃないでしょうか。あと、このフロントね、このフロントめっちゃ可愛くできたんで、ぜひ皆さんイベントでご覧になっていただければ嬉しいです。はい、こんな感じです。ということで、今回も、まったり作業 Vlog になりましたが、こんな感じで終わりです。また次の動画で会いましょう。バイバーイ。シュッ。